ライセンスユニットを外します。矢印の方向にユニットをスライドし、軽く引き上げ外します。ライセンスユニットを引き出し、コネクタを外します。丸部分に工具を入れ、テコの原理でレンズからユニット部分を外します。純正バルブを外します。ライセンス LED の両面テープを剥がします。ライセンス LED をレンズのできるだけ奥に貼り付けます。ユニット部分にソケットを接続します。車体のコネクタに接続し、点灯確認をします。レンズにユニット部分を戻します。ライセンスユニットを車体に戻します。もう一方も同じように取り付けて作業終了です。